基礎計算、自信を持って答えたい計算問題、おまけ問題付きです。では始めましょう。次の計算をしてください。では解説をします。マイナスばかりの式によりさまざまな符号ミスをしがちです。2つの括弧内から先に計算しますが、マイナス2マイナス5のように前に両方マイナスがある場合、その結果はマイナス確定で、2と5を足したものをそれにつければよく、ここで括弧は外してよいです。後ろの括弧も同様に計算しますが、括弧の前にマイナスがあるため、プラスになって括弧を外します。この式の意味はマイナス7より7大きい数はということなので、0が正解となります。おまけ問題です。印をつけた角の大きさの和を求めてください。この問題が解けた方はコメントをお待ちしております。なお他の動画でこの問題の解説をしていますので、終了画面または概要欄の URL からご覧になってください。